こ
光が。Let's go!
ちろビビってんじゃないよ。弱い。ラウンド4、ファイト。やっくだらん。光が。
光が来
光が満月の夜にまた会おうか。ラウンド3、ファイト。その程度くだらん。楽しかったです。はい。
光が手間取ってるんじゃないよ。
光が
光が満月の夜にまた会おうか。ラウンド2、ファイ満月の夜にまた会おうか。
光が